どうも皆さんこんにちは、キャンプとかにです。本日もですね、5分で学べるソロキャンプの講座やっていきたいなと思います。前回はですね、ソロキャンプの道具の中でも必要最低限のものを厳選してご紹介いたしました。今回はですね、持ってかなくてもキャンプ自体はできるんですけど、まあどうせキャンプ行くんだったら楽しみたいなっていうね、まあキャンプのお楽しみグッズをご紹介していこうかなと思います。ソロキャンプでですね、何がしたいかっていうところですよね。それによって持っていくものはね、全然変わってくると思います。まあまずね、ド定番のものからね、先にご紹介していこうかなと思います。はい、リラックス部門、チェア、テーブルになります。まあ、やっぱりですね、チェアとテーブルあった方がね、リラックスできます。まあそりゃそうですよね。まあチェアの種類なんですけど、ハイスタイルとロースタイルにね、あります。レベルが違うと、高さが違うと。おすすめするのは、まあとりあえずハイスタイルでいいんじゃないかなと思います。これはね、アポリットのチェアなんですけど、これぐらいの島に住んで、まあ、ハイスタイル、今ちょうど座ってるこの椅子ぐらいですね。で、テーブルがですね、ハイスタイルに合わせて、まあ、こういうね、テーブル、これもハイスタイルですね。ある程度の高さがあって、天板がですね、これ布タイプも結構多いんですけど、鉄板タイプおすすめします。やっぱりですね、ここでバーナー使ったりとか、まあ、コップ置いたりとかするとね、布だとやっぱね、不便なので、こういう鉄板タイプおすすめします。まあ、ちょっと島椅子もね、こっちの方が大きいですけども。はい、次にですね、焚き火がしたい。まあ、これも超ド定番ですよね。焚き火が一番大好きだっていうソロキャンパーさんめちゃめちゃ多いです。まあ、焚き火するのに何が必要なのかって言いますと、まず一つ、まあ、焚き火台ですよね。すごい定番なのがピコグリルです。まあ、焚き火シートですね。焚き火シートはですね、まあ、ピコグリルに合う焚き火シート、まあ、ロゴスとかが定番なんですけど、私はですね、結構カーボンフェルトとかも使ってます。これね、すごいコンパクトに畳めるので、まあ、焚き火台のね、収納袋と一緒に入れることができます。で、お次、炭バサミですね。これはもう100均で手に入れる感じでいいと思います。で、ナイフ、ナイフもですね、ド定番なものがあります。モーラナイフっていうんですけど、これも超定番なんで、まあとりあえず最初はモーラナイフでいいんじゃないかなと思います。で、プラスアルファでですね、トライポッドも非常に価格安いので、まあ、買ってみてもいいんじゃないかなと思うんですけど、トライポッド買って、ケトル、まあ、やっぱりね、ケトルをね、こう吊るして焚き火台の上にあるとすごい雰囲気が出るのでね、焚き火してるなっていう感じが出ていいと思います。で、昼寝がしたい、ゴロゴロしたい。もちろんテント内で昼寝するのがいいんですけど、私はですね、結構ハンモック持っていきますね。まあキャンプ場によって木がないあるで、ハンモック張れなかったりはするんですけども、やっぱりね、張れるとすごく気持ちよくて、昼寝の質が上がります。で、ゴロゴロしながらゲームとかね、本とかね、読んで、まあ映画見たりとか酒飲んだりとかするのすごい楽しいので、これもおすすめです。はい、で、音楽は聞きたい。これね、 Bluetooth のスピーカーをおすすめします。私は使ってるのはこの Bose のね、スピーカーなんですけど、サウンドリンクミニという、ね、スピーカーになります。これすんごく音質が良くて、まあただですね、他の周囲の方々に迷惑がかかる音量はね、 NG なんです。プラスキャンプ場でね、音楽音出し NG っていうところも多いので、その辺を十分に気をつけた上で、使ってください。はい、映画が見たい。私はですね、基本的にスマホ持っていきます。で、そこでね、 Amazon プライムとかで映画っていうか、自分はアニメの方が多いんですけど、ダウンロードして、この前はですね、ドクターストーンを入れて、見てましたけども。で、お次、夜のムードを楽しみたいっていうことでね、これはですね、ガスランタンとかすごいおすすめです。ちょうどここにあるんですけど、こうね、プリムスの、ね、マイクロンランタンとかね、すごい、ホヤも壊れにくくてのおすすめです。で、あとこれ LED なんですけど、こういうね、これもなかなかムーディーでおすすめですね。まあ LED なんでテント内でも使えるね、ムーディーな、アイテムになります。まあ、あとこちらですよね、キャンドルランタンですね。これもなかなかいいです。ムーディーです。で、そうですね、忘れちゃいけないのがお酒を楽しみたいですよね。私も持っていくことあります。この、日本酒セットとか、まあ、なんかね、こういうスキットルとかね、持っていきます。で、コップもですね、なんかタンブラーだったりとかすると、まあ、冷たいビールを冷たいまま飲めるので、非常におすすめかなと思います。はい、そんな感じで、まあ、全部持ってったらすごい大変だと思うんで、まあ、一つ一つ揃えつつ、まあ、できることを増やしていくっていうのがいいんじゃないかなと思います。定番中の定番でとりあえず揃えたいのはやっぱりチェア、テーブル、焚き火台で、プラスアルファでお酒セット持っていけたらいいんじゃないかなぐらいで、思っております。やっぱりですね、ソロキャンプだからこそ楽しめるね、自由な時間がありますので、皆さんもね、ぜひ
自分の一番好きな時間を作っていただいて、ソロキャンプを楽しんでください。このチャンネル面白いと思った方はぜひグッドボタン、それからチャンネル登録の方よろしくお願いします。それでは皆さん、さようなら。